丁寧に行くと絶対に無理だな。ガンコはいかんかな、やっぱり。やっぱりね、あのいいバッターほど俺は打てないけど。それは認める、素晴らしいボールだった、うん、ありがとうございます、うん、で、まあ、93年にヤクルトが日本一になって MVP を取って、はいはい、で94年、95年、96年、特に95年、96年は、はい、これも故障だったのか、故障です、はい、肘、肩、肘ですね、でその時に、ちょっと忘れちゃったんですけど、うん、足首も僕手術してるんですよ、その捻挫が原因で、はいはいはい、要するに切れてたんですよね、靭帯はずっとそのままやってたんですけど、さすがにもう痛いから病院行って、まあ、手術して、うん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 、でまあその流れで2年間の間にまあ多分2回ぐらい肘もそうなんですけど、はい、で肘も疲労骨折でって言われて、ちょっと待って、疲労骨折、はい、大分で海山陰に持ってた人間が野生児がなんで疲労骨折するような体なのよ。いやだから多分それぐらい負担かかってたんでしょうね、というかそれなりになんかその自分の持ってる能力以外のもののなんかいい腕の振りだとかなんかしてたのかな。いやー、っていうかですね、もう僕その時思ったんですよ、あの多分もう僕らの実力では通用しないんですよ、あのやっぱりもうずば抜けてるじゃないですか、プロ野球選手って能力が、うんうんうん、で例えばですよ、マー君とか大谷選手とか、うんうん、あれぐらいの例えばそうですね7割8割でずっと投げてても通用するようなピッチャー、うんうん、だったらそんな負担はかからないと思ったんです、うん、でも僕らはそこまで能力がないんで、うん、常に今8割9割10割っていうところのレベルを、うん、で攻めていかないと、うん、抑えられないんですよ。だから多分この体そんな大きくないじゃないですか、プロ野球選手の中では180?81 ですね、プロ野球選手の中ではそんな大きくないんですよ、幅もそんなないし、うん、だからあもう多分これ手抜くと絶対無理だなっていうのがあったんですよね、うん、でむしろ実際通用しないですし、うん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 、だから多分それの負担っていうのが多分相当大きかったと思うんですよ、うん、なるほどね、はい、丈夫な方ではあるとは思ったんだけど、やっぱりあの中に入ると貧弱ですね。そうかな、はい、たまにああいうねポンってこう抜けたような活躍するからなんかあれですけど、もうあとはもう成績見てもらうと分かる通りほとんど沈んでますからね、はい、そういったまあ怪我に悩み故障で、ね、悩んでいろんなものをまあ蓄積しながら学びながら、なんか怪我が癒えたらこんなことやろうとしながら98年だっけか、はい、17勝、はい、最多勝、はい、沢村賞だよね、はい、何をその94年、95年、96年、97年、そのもやもやしてたもの、それこそまた戸田の方の川崎ロードだったかわからないけどさ相当綺麗な道ができます何を考えてそんなずっと二軍でやってたの。俺なんかそういう経験あんまりないんで、二軍経験が、そうですよね、ずっともう一軍の中でもね、このハイレベルでずっとやられてましたもんね。入っても14年間ずっとレギュラーで出て、もう年間100本必ず打ってたし、うん、ずっとレギュラーでね、うんうん、俺最後引退した時40で引退したんだけど、ガンノス球場の、まあ、二軍戦に出て終わったんだけど、まあまあ、暑い中やってましたけどね、うんうん、それでもまあ、あの体が一応元気だったんで、はい、ゲームで出てましたけどね、うんうん、だあんまりゲーム野球ができなかったってことはあんまりないんだよね。実際ボール投げたり打ったり取ったりするやってきたんで、ボール投げれなかったでしょ、ピッチャーが、うん、はい、うん、もうそうですね、もうあんまり僕はあのなんていうんですかね、深刻にならないタイプなんで、いいね、大事、常に前向きで、だからもう今はお前休めってことなんだなって思いながらずっとやってました、うん、でまあそのうちね治った時にあのそれ以上のね、うん、活躍できればいいなって思ってましたね、うんうん、じゃあそのために今何しようかって考えてなかったわけ。あ、その17勝取った時ですか。その前、その前、その前は、うん、95年、96年、97年、そうですね、うん、もうなんかもうとにかく怪我が本当に多かったんですよ、うん、だからもうそれをまずその治すこととか予防することをまず第一に考えてましたよね、うん、もうそれしかないんですよ、うん、
でピッチングはまあその治った後のことだったんで、うんまあ、そこででも転機があったんですよね、うん、僕の中で。これがですね、まあ、ノムさんですよ。ノムさんがあの90確かですね5年4年か5年かその辺にシュートを投げろって僕に言ったんですよ。野村さんが野村監督がね、はいはい、シュートを投げろ、はい、シュートを覚えろって言って、シュート投げたら肘に負担来ない普通思うよ、思っちゃうじゃないですか、うん、やっぱり、まあ、それは後でちょっとあの話しますけど、うんうん、まあ、ノムさんがそうやって言って、うん、それを僕もう2年間ぐらいずっともう聞かなかったんですよ、うん、ね、若者だったんで、うん、でやっぱりストレートで三振取るとか打ち取るっていうことが僕の中の生きがいだったんですよ、三振ね、うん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 、でそれでだからもうショートはまだ早いやってもう2年間ぐらいずっと無視しててなんである時にあのそういうことを思い出したんですが、やっぱ怪我が多かったんで、はいはいはい、で96年とか7年ぐらい、まあ、7年からシュートは投げ始めたんですけど、うん、その頃もそのまっすぐがね140後半出てたんですよ、うんうん、それででも投げた瞬間ピッチャーって分かるんですけど、うん、あもうこれ完璧だって思ったボールを打たれるようになったんですよね、うん、ファールされたり、はあはあ、あれおかしいと、はあ、これなんかやっぱ自分ともなんかストレートに威力なくなってんだなっていうのがあったんで、うん、ノブさんからシュートを覚えろって言われた、うん、その言葉を思い出したんです、はい、うん、それで97年から投げ始めて、うん、98年にその球がブレイクしたんですけど、うん、僕らの時代ってシュートを投げたら肘肩痛めるとか、はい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 、ねっていうイメージがあったじゃないですか、うんうんうん、でも実際のところですね、ボール持ってそのボールの目を変えるだけで、うん、あとは基本的には同じなんです、うん、あ腕の振りとか一緒で、まあ多少の細工はあります、うん、だけど、うん、もう基本同じなんです、うん、こうやって投げた時に、うん、必ずこう内旋するわけじゃないですか、うん、これは野手も一緒ですよね、はいはい、一緒、必ずこう自然の動きの中でこうやって内旋するわけです、うんうん、でこれをただ単に利用しただけの話なんです、うん、はい、ひねってるわけじゃなくて自然の流れの中で目を変えて投げてるっていう、うんうん、ちょこっと曲がるんだよ、ああもうだからほんのちょっとですよ僕の、うん、10センチぐらいっていうのも理由があって、はい、西本さんのシュートってあれですよね、はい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 、外投げたら内に入るぐらいのもうなんか左ピッチャーのスライダーぐらいの曲がりをしてたんですよ、いや俺にはあれはもう絶対無理だと、うん、プラスだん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 やっぱりバッターの方も進歩してきてるんで、こういう大きな曲がりに対しては対応できるようになってきてたんですよ、はいはい、うん、僕の場合はできるだけ曲げないシュートを投げようっていう、うんうん、だから曲げないようにしたんです、だから10センチって決めたんです、うん、いやそれねバッターから言わせてもらうとすっげえ厄介で、ほんの10センチでもいいんだよ5センチでもいいんだよ、そしたら進行外れるわけだから、うんうん、それで詰まったり打ち取られるするわけでしょ、はい、うん、そういうものをなぜもっと早く気がつけばよかったのにね、そうですね、野村さんに言われてたのにもうあの2年間ね、頑固はいかんかなやっぱりやっぱりね、あの急にこう変わるっていうことがやっぱなかなかできないですよ、やっぱり今まで自分の中のイメージっていうのがありますから、うん、その変えることが怖いし、うん、じゃあシュートを覚えてそれじゃあ通用しなかったらじゃあどうすんのみたいなね、うんうんっていうのが、持ち球はストレート、シュート、はい、スライダー、スライダー、カーブ、スプリット、はい、はいはいはい、ですね、はい、うん、でシュートが投げれば4つだったんだね、じゃあそうです、ああそれでもまあ一応ね勝ってはきたのし、でシュートを覚えて17勝して最多勝、うん、こんな楽なボールはねえなと思った、思ったあれはやっぱり本当に覚えてからはこんな便利なボールあるんだっていうのを思いましたね。野手からしたらだいぶちょっとしたボールとちょっとしたね、まあ、すごいこのストライクゾーンが変わってくるんで、はい、すげえ厄介なんですよ。まあだと思いますよ。ちゃんとあのシュートもコースにさえ投げれれば、ちょっとでもあの多分細工できないじゃないですか。できない。しづらいじゃないですか。だからやっぱりね、人間の骨格からしたら絶対無理なボールなんですよね、うん、普通に言ったら、うん、はい、その通り、どっかでこう抜かないといけないじゃないですか、うんうんうん、いやシュートを打つのはね、あのいつもこの番組で言ってるんだけど、あのバッターってバットを詰まらせることが一番屈辱なんですよね、うん、はい、ああそれをピッチャー知らねえんじゃねえかっていう、うん、だからなんで、まあ、アウトローが基本だっていうのはわからないわけでもないけど、
逆にインハイとか来ると、うんうん、案外バッター今の近代野球ではね、はい、アウトローだけじゃない必要かもわからないけど案外インハイのボールも簡単に打ち取れるのになと思ってはいるんだよね、うん、その通りじゃないですか。多分バッターからしたらインコースって多分ベルト付近のインハイって打ちづらくないですか。誰も打てないと思うよ。ですよね、うん、だたまに山かけてね狙っていくところもある。だからいいバッターほど俺はインサイド打てないと思ってんだよね。いいバッターはやっぱり肩が残ってきたボールの見極めがいいんだから、うん、ここは苦しいわけですよ、うんうん、でもいいバッターほどそれをポンと狙って打ったらシンクナッツってオーバーブーツできるバッターなんで、うん、その辺のまあバッテリーの怖さがあるのかなと思ってますけど、うん、普通に投げたらインハイは ねどのバッターも打ちづらいですよ、ね、うん、相当技使われると無理ですよね、うん、無理。いいのはね、まあ、払えばどうにか、うん、そう距離取れるからね、はい、ここは距離取れないんで、うん、相当テクニックがいる、うん、これ相当抜かないとダメですもんね、うん、しかもこの中に入れないといけないんですか。そう今で言うと坂本くらいなもんじゃないの。あいつはこううまくこう抜いて打つけどさ、はいはい、うん、山田君とかもね、ああ、テスとかね、はい、うん、そうか。それで98年最多勝沢村賞、はい、こんなになったでしょ。ならないです、ご覧になっていただいてありがとうございます。お願いございます。まずチャンネル登録をお願いします。そしていいねもついでによろしく。それでいろんなこと思ったら俺こう思うよいいねとかいろんなものあるでしょうからコメントもよろしくです。